5つ目ですね。寝る前のカフェインですとかアルコールというのは控えていただいた方がいいかなというふうに思います。興奮の方に働いたりしますし、寝つきが悪くなることによって自律神経の乱れというのが発生してしまいますね。結構アルコール飲む人いるかなと思うんですけど、これ逆に控えた方がよく寝れるっていうことなんですか？そうですね。実際お酒をたくさん飲んで寝られる方っていうのはいらっしゃるとは思うんですけど、寝てはいるんですけれども、結局体が休まっていない副交感神経というのが優位に働かずに寝ているので、寝てる時間は確保されてるかもしれないですけど、疲れが取れてないとか、そういうことが起こっちゃいますね。